餌のまま死にたくなければ必死に食らいついてこい。絶対にやり遂げてやる。刃の乾燥とガスの補充は戦闘に必須である。今期の調査兵団志願者はいっぱいいるんだからね。心臓を捧げよう。ガキどもぼさっとすんな。巨人どもをただ眺めるのがお前らの仕事か。あいつさえ仕留めれば